柳瀬川は、埼玉県及び、東京都を流れる一級河川、荒川水系の支流である。東京都西多摩郡水穂町大技石畑あざ、小田市間並びに、埼玉県入間市大技宮寺げ近堀沢の狭山湖水道用地内の大沢、金堀沢に源を発し、狭山湖を経た後ほぼ都県境に沿って北東へ流れ、 東京都清瀬茂宿で清瀬水再生センターの交流を受け入れ、埼玉県敷市で新河岩側に合流する。狭山湖の湖底には現在でも川の急流路が残っている。霞川、フロー川、黒目川と並び、かつての小玉川の流路の名残とされている。空堀川が合流する清瀬橋付近は蛇行しており、新流路を建設し直線化する工事が進められ、 新流瀬川と呼ばれている。なお、清瀬橋付近までの蛇行している、急流路も残っている。かつて、埼玉県所沢市南部を中心に、久米市という名の豪族が栄えたことから、一部では、久米川との別名があった。今では、西部新宿線の久米川駅にその名が残っている。かつては生活排水が流れ込み、 ゴミなども多く柳瀬川は悪臭を伴う汚い川となっていたが、1981年に清瀬水再生センターが運転を開始し、さらにボランティアによる地道な清掃活動が続いて、次第に水質改善が進み、近年では釣りを楽しむ人なども多くなった。車で河原に乗り付け、川遊びやバーベキューをする家族連れもよく見かけられる。 東上瀬穴瀬川駅付近から四季市役所付近にかけては水鳥が多数生息し野鳥観察をしている人もいる。河原にはタヌキも生息している。なお水源部はほぼ密林と言ってもいいほどの豊かな環境であるが現在人の立ち入りはできなくなっている。また最上流部にはかつては国の天然記念物の都田名護も生息していた。清流を好む 淡水魚であるため、1980年頃を境に、川の水質悪化と共に激減し、絶滅の危機に瀕していたが、近年その保護、人口増殖にも成功している。今後、環境改善が進めば、再び、柳瀬川に放流される予定である。大金橋、清瀬橋、触れ合い橋より、下流川を望む上流より記載。ありがとうございます。